入祭所、あなた方によってすべての民を弟子にし、洗浄を授け、私が命じたことをすべて守るように教えよ。父と子と聖霊の皆によって、アーメン。主イエス・キリストの恵み、神の愛、聖霊の交わりが皆さんと共に、私たちと共に、調整、また祝います。マタイの聖書を読む、その聖書の聖書の御言葉を知る、そのマタイに感謝しながら、文章を授けていきたいと思います。皆さん、神聖な祭りを祝う前に、私たちの犯した罪を認めましょう。全能の神と兄弟の皆さんに告白します。私は思い、言葉、行い、怠りによってたびたび罪を犯しました。聖母マリア、すべての天使と聖人、そして兄弟の皆さん、罪深い私のために神に祈ってください。全能の神が私たちを憐れみ、罪を許し、永遠の命に導いてくださいますように。アーメン。主を憐れみたまえ。キリストを憐れみたまえ。主を憐れみたまえ。天の糸高きところには神に栄光、地には善意の人に平和あれ。我らは主を褒め、主をたたえ、主を拝み、主をあがめ、主の大いなる栄光のゆえに感謝し立てまする。神なる主、天の王、全能の父なる神よ、主なる子一人をイエス・キリストよ、神なる主、神の子につき、父と御子よ、世の罪を除きた申しよ、我らを憐れみたまえ、世の罪を除きた申しよ、我らの願いを聞き入れたまえ、父の右に座した申しよ、我らを憐れみたまえ、主の御聖なり、主の御王なり、主の御と高しイエス・キリストよ、聖霊とともに知らぬ神の栄光のうちに。アーメン。祈りましょう。すべての人の救いを望まれる神を、あなたは限りない慈しみをもって超然にマタイを選び、人とされました。私たちも聖人のままに習い、すべてを変えてあなたに従うことができますように。聖霊の交わりの中であなたと共に世に支配しておられる御子、私たちの主イエス・キリストによって。アーメン。パウロのエフェソの教会への手紙。皆さん、主に結ばれて囚人となっている私はあなた方に勧めます。神から招かれたのですから、その招きにふさわしく歩み、一切高ぶることなく、柔和で寛容の心を持ちなさい。愛をもって互いに忍耐し、平和の絆で結ばれて、霊による一致を保つように努めなさい。体は一つ、霊は一つです。それはあなた方が一つの希望に預かるようにと招かれているのと同じです。主は一人、信仰は一つ、洗礼は一つ、すべてのものの父である神は唯一であって、すべてのものの上にあり、すべてのものを通して働き、すべてのもののうちにおられます。しかし、私たち一人一人にキリストの賜物の計りに従って恵みが与えられています。そしてキリストはある人を使徒、ある人を預言者、ある人を
ていき、ついには私たちは皆、神の子に対する信仰と知識において一つのものとなり、成熟した人間になり、キリストの満ち溢れる豊かさになるまで成長するのです。神に感謝。同調しても唱えましょう。天は神の栄光を語り、大空は人の技を告げる。天は神の栄光を語り、大空は人の技を告げる。日は日に言葉を語り継ぎ、夜は夜に知識を伝える。天は神の栄光を語り、大空は人の技を告げる。言葉でもなく、話すもなく、その声も聞こえないが、その響きは主を追い、その知らせは世界に及ぶ。神は天に太陽の発表を据えられた。天は神の栄光を語り、大空は御手の技を告げる。アレルヤ、アレルヤ、あなたを神と褒めたたえ、万物を崇める。栄光を受けた人の胸も、あなたをたたえて歌う。アレルヤ、アレルヤ。主は皆さんと共に、私と共に、マタイによる福音。その時、イエスは通りがかりにマタイという人が修正所に座っているのを見かけて、私に従いなさいと言われた。彼は立ち上がってイエスに従った。イエスがその家で食事をしておられた時のことである。朝鮮人は罪人も大勢やってきて、イエスや弟子たちと同席していた。ファリサイの人々はこれを見て、弟子たちに、なぜあなたたちの先生は、朝鮮人が罪人と一緒に食事をするのかと言った。イエスはこれを聞いて言われた。医者を必要とするのは、丈夫な人ではなく、病人である。私が求めるのは、憐れみであって、生贄ではないというのはどういう意味か言ってもらいなさい。私が来たのは、正しい人を招くためではなく、罪人を招くためである。キリストに賛美。パウロは言います。私は死に結ばれて囚人となった。私は死に出会った。そして誠の命を知った。誠のつながりを知った。誠の信仰を知った。そして言います。私は死に招かれて囚人となった。死を語ることが囚人です。私は囚人となっています。このことを考えたら、私の生活の囚人だということをちょっと思っていいと思います。貧しくなりなさい。何のためですか？与えたら貧しくなる。貧しい生活を受けなさい。苦しみを下げなさい。正義のために戦いなさい。今、苦しんでいる人、悩んでいる人のために力を貸しなさい。その人はみんなから見ると、なんだあんなバカなことやってんだ。自分のことを全く思わない。人のことを思ってて、その格好はみすぼらしきものになってしまっていると思うかもしれない。その囚人の姿になりなさいということを、ちょっとパウロのことを聞いてもらいます。私はその囚人を求めてますか？神様が求めていることを私たちは求めていますか？そんなことを思ったのです。そしてその囚人となることは神様から招かれた。神様から招かれて囚人となった。だから言われます。高ぶることなく言う話題なさい。寛容の心持ちなさい。愛をもって忍耐しなさい。平和の絆で結ばれなさい。霊によって一致を保ちなさい。そしてまた思います。私たちは神様によって一つである。神の道を歩む者、神様に反対する者、そして神様を苦しめる者もみんな神様で作られた思います。面白いですね。神様に反対する者、神様を作られて、その者をお前も救われなさいと招かれている。ちょっと思ったんですが、イエス様を鞭打った者もいる。イエス様はその49回のだと思いますが、鞭で打たれた。
十字架を背負う前に鞭打たれた。その鞭打ってるものを神様が作られたものです。神の愛を受けて作られたものです。そのものも神様、そのものにも言います。あなたも正しい道を歩みなさい。でも面白いですが、そのイエスの鞭打ってるものも、これは世の中に反対するものだ。だから鞭打つことは私は正しいことでやってんだと、そのように思ってる。イエスを苦しめているものを、私は正しいものをやってんだと思ってる。そのことをちょっと思います。自分たちの生活はもしかすると神様鞭打ちのようなことをやっているかもしれない。それをそう思いたいのです。そして言います。私たちは神様に作られたもの、そして神様言います。あなたたちみんなキリストの姿を、キリストの体を作っている。そのキリストの体のうちに一人一人が生きる喜びを持って生きるときに、イエスの体、キリストの体が生きるものとなる。イエスの体が愛のうちに生きるものになる。神の命のうちに生きるものになる。だから一人一人がみんな神のうちに生きなさい。神のうちはそして今日パウロに言われます。キリストはある人を預言者、ある人を福音宣教者、ある人を牧者、教師とされた。そしてその者たちはみんなキリストの体を作っている。我々はだからみんなキリストの宣教のうちに生きています。私たちはキリストのうちに生きている。キリストのうちに喜びを持って生きている。その時にキリスト全体が生きるものとなる。みんながキリストの体のうちにあって、みんなが生きるものとなる。そんな体を作っていきましょう。そのように言われているように思いました。イエス様は通りがかりに修税所に通った。修税所にまた青年がいて、その青年の前に行った。青年を見た。青年はイエスを見た。そしてイエスはその青年の心を見て言われます。私に従ってきなさい。このマタイの人生にもいろんな出来事があっているように思います。マタイは今苦しんでいる。修繕に座っている。みんなから朝鮮にと言われている。朝鮮にはみんなから中に入れない。街道に行けない。みんなと一緒に祈れない。自分はこの修繕所の職にある。そこにあるのは先祖からその職を得ていた。だからその修繕所に座っている。朝鮮となっている。自分の思いは朝鮮から離れたい。そしてその神の街道に行きたい。祈りたい。みんなと一緒にいたい。イスラエルの誇りを味わいたい。でもそれができない。毎日それを悩んでいたように思います。そしてその悩む姿をイエス様は受け取られた。イエス様はそのマタイを見た。マタイの心を見た。そしてマタイを包んだ。イエスの御心がマタイを包んだ。そしてマタイに言います。私に従いなさい。心配することはない。あなたの生活、あなたが自信を持ってあなたの生活をあなたが決めるのです。だから自信を持って立ち上がりなさい。そこから立ち上がる。立ち上がっていることは今のところからそういう今のところを出発して今のところ捨ててイエスに従うということでないですか。そんなこと思います。マタイは喜んで会食を開いた。マタイは修繕人であったのでちょっとお金を持ってました。収入を買った金を持っていた。だから会食を開いた。それイエスと一緒にいた。朝鮮や罪人と一緒にその会食に預かった。みんなイエスと一緒に食べた。でもそこにファリサイの人がいた。立法学者がいた。そして言います。あなたたちの先生はなぜ朝鮮や罪人と一緒に食事をするんですか。イエスはこれを聞いています。私が医者をしようとするのは丈夫な人でなくて病人である。そして言います。私は来たのは正しい人を招くためでなく罪人を招くためである。私は来たのは罪人と一緒にいるためですよ。罪人に神様の憐れみを示すためですよ。この食卓は神様のものだ。その神様のうちに生きている。それを知らせるために私は罪人と一緒に食事をするのです。そして言います。私は求めるのは憐れみであって生贄ではない。神様を求めるのは神様の命であって生贄というその立法による生贄ではない。立法による典礼ではない。神様を求めるのは生きる愛です。生きる命です。それを求めている。私はそのために来た。イエス様はあなた一人一人に喜
声かけられていると思います。あなたは私のうちに来なさい。私の仕事を見なさい。私の元になりなさい。今日もイエス様を見つめながら自分に与えられた仕事を行いながら一歩ずつ歩いていきたいと思います。神よ、あなたは万物を作り主。ここに備えるパンはあなたからいただいたもの。第一の恵み、労働の祈り、私たちの命の糧となるものです。神よ、あなたは万物を作り主。この実行と新品によって人を大の神聖に預かることができますように。神よ、あなたは万物の作り主。ここに備えるブドウ酒はあなたからいただいたもの。第一の恵み、労働の祈り、私たちの命の糧となるものです。神よ、あなたは万物の作り主。神よ、私を救いください。皆さん、この捧げ物を全能の神なる父が受け入れてくださるように祈りましょう。命の道を示してくださる神を、使徒マタイの祝日にこの供え物を捧げて祈ります。人たちの選挙によって信仰を受け継いだ民を一日に深く会議に導いてください。私たちの主イエス・キリストによってアーメン。主は皆さんと共に私と共に心を込めて神の名を呼び、賛美と感謝を捧げましょう。聖なる父、全の永遠の神、主キリストによっていつもあなたをたたえ、心から感謝を捧げます。あなたは人たちを一人として教会を建て、教会はすべてのために福音を告げ、救いの恵みを表す使命を受けています。あなたの偉大な技をたたえ、そのすべての天使と共に声を合わせ、感謝の賛歌を歌います。聖なるかな、聖なるかな、聖なるかな、万軍の神なる主、主の栄光は天地に満ち、天の人高き心にござんな、本べきかな、主内よりできたるもの、天の人高き心にござんな。誠に尊く、すべての聖々の源なる父よ、今、聖霊によってこの供え物を尊いものにしてください。私たちのために主イエス・キリストの御体と御血になりますように。主イエスは進んで受難に向かう前にパンを取り、
感謝を捧げ、割って弟子に与えて仰せになりました。皆、これを取って食べなさい。これはあなた方のために渡される私の体である。食事の終わりに同じように杯を取り、感謝を捧げ、弟子に与えて仰せになりました。皆、これを受けて飲みなさい。これは私の血の杯。あなた方と多くの人のために流されて罪の許しとなる新しい永遠の契約の地である。これを私の記念として行いなさい。信仰の神秘、主の消耗、復活のたたえを主が来られるまで、私たちは今、主イエスの死と復活の記念を行い、ここであなたに奉仕できることを感謝し、命のパンと救いの杯を捧げます。キリストの御体と御血に共に預かる私たちが聖霊によって一つに結ばれますように。世界に広がるあなたの教会を思い起こし、私たちの教皇フランシスコ、私たちの司教ザルチ氏の菊池さを、すべての教営者をはじめ、全教会を愛の完成に導いてください。また復活の希望を持って眠りについた私たちの兄弟姉妹とすべての人を心に留め、あなたの光の中に受け入れてください。なお私たちを憐れみ、神の母乙女マリアと聖ヨセフ、人とすべての時代の聖人とともに永遠の命に預からせてください。御とイエス・キリストを通してあなたを褒めたたえることができますように。キリストによって、キリストと共に、キリストのうちに、聖霊の交わりの中で、全能の神、父であるあなたに、すべての誉れと栄光は、世々に至るまで。アーメン。主の死を守り、御言葉に従い、謹んで主の祈りを唱えましょう。天におられる私たちの父よ、皆が聖祷されますように、御国が来ますように、御心が天に行われる通り、地にも行われますように、私たちの日ごとの糧を今日もお与えください。私たちの人を許します。私たちを誘惑に陥らせず、悪からお救いください。慈しみ深い父をすべての悪から私たちを救い、現代に平和をお与えください。あなたの憐れみに支えられ、罪から解放されて、すべての困難に打ち立つことができますように。私たちの希望、救い主イエス・キリストが来られるのを待ち望んでいます。国と力と栄光は
限りなくあなたのもの。主イエスキリスト、あなたは人に仰せになりました。私は平和をあなた方に残し、私の平和をあなた方に与える。私たちの罪ではなく、教会の信仰会に、お言葉の通り、教会に平和と一致をお与えください。アーメン。主の平和がいつも皆さんと共に、朝とともに、互いに平和な挨拶を感じましょう。主が平和。神の子羊、罪を除きたもしよ。憐れみたま神の子羊、罪を除きたもしよ。憐れみたま神の子羊、罪を除きたもしよ。神の子羊の食卓に招かれた者は幸い。主よ、あなたは神の子キリスト、永遠の命の糧。あなたを置いて誰のところに行きましょう。イエス様、あなたの命をいただきます。キリストの体。父と子と聖霊の祝福が豊かにあります。アーメン。ありがとうございます。愛の書、私は正しい人を招くためではなく、罪人を招くために来た。
祈りましょう。神を聖また今、救い主を家に迎え、喜びのうちに食事を共にしました。私たちも主を迎え、救いの喜びに預かって祈ります。義人ではなく、罪人を招くために来られた主、キリストの食卓で、いつも私たちを力づけてください。私たちの主、イエス・キリストによって、アーメン。主は皆さんと共に、発祭とともに全能の神、父と子と聖霊の祝福が皆さんの上にありますように。アーメン。感謝の祭を終わります。行きましょう。主の平和のうちに神に感謝。